AST ホットニュースです。写真の世界の動きを詳しくお知らせいたします。次は我々の写真ニュースです。ウクライナ空軍がバフムート戦線でロシアのスホイ24爆撃機を撃墜しました。2023年3月28日、ウクライナ空軍の対空ミサイル部隊がバフムート戦線でロシアのスホイ24爆撃機を撃墜しました。この事件はキエフ時間13時30頃に発生し、その後3月29日の朝、一時占領したザポリチア州メリトポリの全地区で連続爆発が発生した。この爆発によりメリトポリ市の機関車庫が被害を受け、同市の北部、西部地区および周辺の村々への電力供給が停止された。ロシア占領軍はその後、爆発に関する情報を確認したが、死傷者は出ていない。3月29日には、ロシア軍はスホイ24爆撃機を含め、戦闘で610名の軍人、7両の戦車、6機の砲兵システム、1機の多連装ロケットシステム、指揮の作戦、戦術用無人航空機、5台の車両、タンカー、その他の車両や装備品を失いました。ウクライナ軍は、バフムートの防衛において重要な補給路となっていた0506号線から、ロシアの民間軍事会社ワグナーの傭兵たちを交代させることに成功しました。ドンバスの町バフムートでの戦闘は続いているが、ロシアの襲撃はここ数週間に比べればまだ減少したレベルである。バフムートの町の中心部の北にあるアゾム工場群は、過去2週間と同様、争奪戦が続いている。しかし、ワグネルが少なくとも5000人の囚人戦闘員を解放したため、人員不足が生じ、このセクターでのロシアの攻撃努力を妨げている可能性が高い。バフムート戦線の状況は依然として緊迫しており、最近の事件はこの紛争の不安定さを示している。全ての関係者が紛争の平和的解決に向けて努力を続け、さらなる暴力のエスカレーションを回避することが極めて重要である。国際社会はこの地域の平和と安定を回復するための努力を引き続き支援しなければならない。ウクライナのロシア軍における動揺と命令への拒否。ロシアとウクライナの間で続く紛争で緊張と不安が続いています。最新の報告によると、ロシア軍やボランティアが指揮官の命令に従わないという傾向が強まっている。ウクライナ軍参謀本部は最近そのような事件を2件報告した。3月23日、ネフスキーとベテラニーのボランティア部隊の約70人が戦闘任務の遂行を拒否し、武装解除されてドネツク州のマキフカに連行された。3月25日にはアブディフカ戦線で活動するロシアの偵察中隊の隊員が命令への従順を拒否した。一方、戦争研究所ISW のアナリストによると、ワグナーグループ軍はバフムートで大きく前進し、同市の約 65% を占拠したと報告されています。ISW は、ワグナー派はバフムート北部と中部での獲得物を固め、バフムート西部に支配地域を拡大するため、市の中心部に向かって推し進めようとしている可能性が高いと指摘しています。バフムートの状況は極めて重要であり、ウクライナのボロディミル・ゼレンスキー大統領は、ウクライナ軍がこの東部の重要な都市で長期の戦闘に勝利しない限り、ロシアはウクライナに受け入れがたい妥協を要求する可能性がある取引に対する国際的支持構築を始めると警告した。国際的な支持を得るために、ゼレンスキー大統領は中国の習近平国家主席にウクライナを訪問するよう招待した。大統領は本格的な戦争が始まる前に習氏と話をしたことがあると述べたが、ロシアが本格的に侵攻した1年以上の間、中国の指導者との接触はなかった。しかし、バフムートがロシア軍に陥落した場合、ゼレンスキー大統領は、プーチンがこの勝利を利用して、欧米、中国、イランに取引を売り込む可能性を懸念している。敗北した場合、ウクライナ社会は疲弊を感じ、妥協を迫るかもしれないが、現状ではそうした圧力は感じられないと強調した。米大統領、ロシアによるベラルーシへの核兵器配備計画に懸念を表明。ジョー・バイデン米大統領は、ロシアがベラルーシに戦術核を配備する計画について懸念を表明した。大統領は記者会見で、
ロシアが隣国ベラルーシに核兵器を配備するという話について懸念していると述べたのです。これはロシアとウクライナの緊張が高まり、ウクライナとの国境沿いでロシアの軍備増強が報告されている中でのことです。米国のロイド・オースティン国防長官は、ウクライナが戦場で決定的に必要としているのは防空、長距離兵器、装甲車であり、 F-16 戦闘機は現段階ではウクライナの役には立たないと述べています。米国はウクライナにそうした機械の重要なパッケージを提供し、その使用について訓練している。オースティンはまた、ウクライナに戦闘機を提供することが決定された場合、これらの能力を提供するのに約18ヶ月かかると述べている。米国はウクライナが必要なものを正確に入手できるようパートナーとの協力関係を継続することを約束する。一方、ウクライナの一時占領地の住民は市民病院が負傷したロシア兵で埋まっているため、医療を受けるのに苦労している。マリアール国防副大臣は、ロシア占領当局が民間病院をロシア軍人だけの治療に使うことが増えているため、地元住民は緊急医療支援さえ確保するのに苦労していると述べた。最近の事件では、ロシア占領政権がノボバシリブカ、ザポリツヤ州の市民病院を軍事病院に指定し、負傷したロシア兵200人が入院している。病院スタッフは民間人の診療を禁止され、ロシア当局は増え続けるロシア兵の負傷者の治療のために民間医師を強制的に配置している。ロシアの最新の軍団は、過去に失敗した戦術を単にコピーしたため、攻勢で多くの戦車を失いました。英国の情報機関によると、ロシアの新第三軍団はウクライナ東部で新天地を確保しようとしている間に戦車の大部分を失っていると報告されている。新編成の第10戦車連隊はアブディフカの街でほとんど前進しておらず、おそらく戦術的に欠陥のある全面攻撃によるものだろう。連隊の損失は、ロシアにとってこれまでうまくいかなかった欠陥のある戦略を取ったためと考えられている。第3軍団はロシアがウクライナ侵攻を支援するために設立した最初の主要な新編成で、特に規律違反と士気低下の問題に悩まされている。ベラルーシで訓練を受けたと思われるが、戦闘力は限定的である。報道によると、ロシアは昨年夏に第3軍団が結成されて以来、重要な領土を奪うことができなかったという。国際戦略研究所は、ロシアが2022年2月に侵攻を開始して以来、2000台以上の戦車を失ったと推定している。ウクライナはロシアが今月初め1日で21台の戦車を失ったと主張している。一方、ウクライナは今年後半に反攻を開始する準備として、同盟国から先進的な近代戦車の提供を受け始めている。この進展はウクライナの軍事力を高める可能性が高く、ウクライナ東部を支配しようとするロシアの継続的な努力に大きな脅威となる可能性がある。ウクライナ東部の情勢は、軍事衝突の継続と平和的解決に向けた外交努力により依然として緊迫した状況にある。双方が紛争の人的コストを考慮し、ウクライナの領土保全と主権を尊重する解決に向けて努力することが重要である。また、国際社会は引き続き状況を注意深く監視し、紛争の影響を受けている人々への支援を行うべきである。コンテンツは終了しました。ご気分はいかがでしょうか。少しでもこのローガーを楽しんでいただければ幸いです。気に入っていただけたらグッドボタンを押してください。コメント欄であなたの考えを教えてください。